よ。お前の曲はパクリで、俺のはレクイエム。ノーザンブルーが覆った心の雲が灰色のまま晴れることなく、追悼と呪しの意でくすぶった煙も相まって、目の前すら見えない土砂降りの最中、妬み嫉妬ましてや羨望など蚊帳の外、もう一人の俺と昔話で先を見てるところ、何を言えども口すら聞けないお前と一緒にいると思うと、めめしいから何も言わない資本主義の豚が社会やガキのためとか抜かすんだ。本物は黙ってそれをやるだけさ。ライブは口パクかバックレナーと言い訳するのがリアルで、ブランディング、やり方、スタイル、アメリカの特定の誰々、リサーチする、ビジネス、市場のあれこれ、両目が縁で文章を綴るより金数えるのが好きなのさ、金がね。何がパブロ、俺がピカソならお前はただの絵描き野郎、俺がエスコバルでお前は買収したデコだクソ野郎。こっちはガキの頃から塀の中と外行ったり来たり、去年も一昨年も何人もパクられてはラップしてみだりに、稼いだ億円、弁護士預かり口座へ何千万円、フレックスじゃない、反体制、ファックだポリスへ、クソったれ。俺たちとこいつらがドーグルで、色眼鏡ゴーグルで、膨らまされた風船、次の空気入れがもう来るぜ。ゆっくりと思い出す、特別なことはなく、やましさもなく、家族仲間たちとは誤解なく、灰皿にたまる燃えかす、内臓からえぐり出す、俺たちは魂を燃やして言葉を吐き出す、愛と尊敬とイリーガル、文字通りない眼中、いつも通り避ける大通り、振り返る裏通り、結局俺たちが飾る大鳥、ライムやビートの上なら絶対負けない、それでいい。お前と弟のラップはひでえ水と油、腐る耳、あとはくせえ金魚の糞、マジ用はねえ。きなくせえメロディーと因果、お前がバーバルで俺がシーだ、紙芝西から成り上がるほどに増えていく問題の中で、ビッチやポリスとポンチューのザレ事は問題外、食感のシェベルで向かうスタジオで、死んだ仲間のことを俺は仲間たちと今日も歌うのさ。他人がどこで何がどうかはマジで興味ねえ、何度も言わせるなよ、これが俺の本音だぜ。こんな曲は吐いて捨てた言葉、口先だけで語る仲間と共に吐き溜めに置いてきな。マイク手放しへ、掴んだのは胸ぐら、歌詞は愚か、うやむやに飛ばしてった歌う番、鳥で客を騙す、訳は突如機材トラブル、さすがオチは手持ちカメラ見つめ芝居すらする、どんなポーズマッハ超えてインスタで飛ぶツバ、大勢のその他たちは川崎でお留守番、ケツで遊ぶ子供たちじゃ必要だおむつが、俺は曲に書いて言うができねえような小粒じゃ失格、ただの二重人格の金策、虚言癖の薬中と病院で診察、一角担う騒ぐやつと黙る品格、デコに頼るやつは作らねえ逮捕 T シャツ、頭湧いたやつが書いた絵面、真の改ざんと嘘の種で生えたダグサ燃やし語るハイランド、別次元炎上で燃やす太巻き、何個も下の人並みが叫び散らすクソガキ、お前含め全員が裁判じゃ有罪、黙秘できぬカルチャーがそれを認め救済、結局魂が正しいかやましいか、誰ができる審査、ブレぬ審がさせる審か、何の因が集う信者、騙す薬物の擬人か、見上げては崇めてる口だけの自信か、実際裁きたい敵じゃなくチケット、早いとこ抜け出せよ神奈川一のゲット。あるべき形はこう、すぐビーフにして曲は非常、異次元突き抜けさらに浮上、あいつはもう空の向こう、争いならぶちこばせばゴール、今俺らはまずビートに問う、ネットに愚痴る事情や苦情なら仲間と今日曲を書こう。